おはようございます。大友純です。今日も Vlog 撮っていきます。よろしくお願いします。毎日毎日同じ格好ですがちゃんと洗っております。ちゃんと洗っておりますからね。近々また別のなんか水着でも買おうかなと思っております。さあ今日はですね、また海に来てるんですけれども、昨日とは違って今日はね、いい感じの波です。いい感じの頻度で割れていて、サーファーの人たちもすごい波に乗りやすそうです。で今日はね、そんなにぐちゃぐちゃじゃないんで、ウォーターショットも撮れるかなと思うんですよね。なのでちょっと海に入っていきたいと思います。で今日はね、すごい期待できるんで、またね、ちょっと遠くっていうか、ウッドデッキ前から、河口の方に向かってまたちょっとウォーターショット撮っていきたいと思います。アクション5プロで120fps でね、スローモーションで撮りながら行きたいと思います。そう、一応このフローティンググリップを今日新調しました。ここがスポンジになってて、浮くような感じで、でここに三脚のネジが切ってあります。ストラップもこういう感じについてます。フローティングのね、ケースにも入れてるんでバッチリ浮くと思います。一応浮くかどうか試すと、はい、バッチリ浮いてます。ちょっと撮らせたと思いました。ありがとうございます。おはようございます。今日いい感じですね。あ、大丈夫です。ありがとうございました森さん、おはようございます。こちらどうぞ。あ、とんでもないです。どうぞ、お願いします。すいません、撮らせてもらいました。ありがとうございました。ちょっと撮ってきました。ちょっと明るいところを撮りました。ですね、今日はいろいろこうオーダーちょっと撮らせてもらったんですけど、時間がやっぱなかったですね。1時間切ってて45分ぐらいしか撮れなかったんで、それがやっぱ今日は敗因かな。もうちょっとね、長く撮りたい。そうすればいい波に乗れてる人いっぱいいたんで、いっぱい撮れたと思うんですよ。僕の位置取りと、あと時間をどれだけかけるか、もうそこら辺でウォーターショットの出来がちょっと変わってくるかなって今日感じました。
今日はそれぐらいにさせていただきます。このフロートのね、あのスティックもすごく良かったです。完全に浮いてたんで、もうこのアクション5プロ一つに撮影絞るってことですごく集中できてね、すごいいい感じでした。波からね、ディスプレイ結構守ったりとかして、でそれでこう波の影響で画面が変わっちゃうみたいなことも今日少なかったですし、結構良かったです。いいね、評価とチャンネル登録とぜひぜひこれよろしくお願いします。カメラ、写真、映像、あとは地元湘南のことなんかをね、 Vlog とか家族 Vlog ってものを通して発信していきます。お友人でした。さよなら。